皆さんこんにちは、お掃除特産です。2018年、いよいよ猛暑の季節がやってまいりました。皆さんのご家庭ではエアコンクリーニングもうお済みでしょうか。今回の動画はですね、実際に徳さんがやっているプロのエアコンクリーニング、こちらを今からやっていくわけなんですけれども、そのエアコンクリーニングのうちカバーを取り外して、そして、内部を高圧洗浄していくために必要な養生の組み立て、ここまで、皆さんに今回は公開したいというふうに思います。はい、養生を組み立てるっていうところの作業なんですけれども、ここにもやはりプロならではのこだわりっていうものがありますので、実際徳さんはどういったところにポイントを置いて、どういったところにこだわりを置いて、エアコンクリーニングをやっているのか、少しでも感じてもらえたらなというふうに思っております。それでは早速見ていただきましょう。どうぞ。
で完成しましたエアコンの養生設置。はい、徳さんがこだわっているポイントっていうのはですね、まず一つ、このエアコンの本体の養生をする前に周辺の養生をしましたけれども、ここはもう本当に徹底的にこだわります。なぜならばエアコンの上っていうのはどのご家庭もそうなんですけれども、ホコリが大量に乗っかってるような状態、作業をしていくにあたってどうしてもそのホコリっていうのは下にボロボロボロっと落ちてくるわけなんですよね。そういった、下に落ちてしまったホコリっていうのも全て回収できるように、ざっとイメージするんであれば、このエアコンの周りを大きなビニール袋で覆ってしまうようなイメージで、この周辺の養生っていうのをいつも徳さんは行っております。今回空室のエアコンをお借りしてやってますので、壁に養生するだけで済んでますけれども、実際一般のご家庭にお邪魔した際にはエアコンの周りにはいろいろ棚が置いてあったりとか、さまざまなものが置いてありますけれども、そういったところにホコリが乗らないように徹底的にこの周辺の養生にこそむしろ一番、こだわって、時間をかけて養生をしております。それが終わってからこの本体の養生を組み立てるわけなんですけれども、この本体の養生、ここにも徳さんこだわっているところがありまして、まず一つ、実際エアコンの養生っていうのはこの筒、特にこの筒の部分なんですけれども、カパッとはめるだけでこの筒の養生ができるような専用の、養生シートっていうのが実は販売されてます。でも徳さんは実際そういったシートは使わずに徹底的に手作りの養生っていうのにこだわってます。その理由っていうのは大きく2つありまして、まず1つは、どんな設置環境のエアコンに対しても、臨機応変に、設置ができるように対応するためには、市販のものではなくて、手作りで養生するのが一番ベストだと判断したもの。そしてもう一つはですね、使い回しで養生を使いたくなかったわけですね。別のお客様のところでもうカビだらけの汚れたお水が流れたような養生シートを使い回して、お客様のところで使うっていうのはなんとなく気持ち悪くないですか。洗って当然持っていくにしてもですよ。はい、っていうところがやっぱ徳さん的にはどうしても、我慢できず、徹底的にこの手作りの養生っていうのに、こだわりを持って、行っております。そして、この高圧洗浄というこれから作業に入るわけなんですけれども、この高圧洗浄もやっぱりなかなか目視できないところに、大量に水を洗いながら水をかけるわけですから、結構この養生の仕方次第で作業効率っていうのは全然やっぱ変わってきますし、そして、その養生の仕方一つで、やっぱり奥の方まで、汚れが落とせる落とせないっていうのが本当に左右されてきます。徳さんもやっぱ長年このエアコンクリーニングっていうのを行ってまして、本当に研究に研究を重ねて今のこの形に行き着いている、この養生の形っていうのが徳さん的には最も集中して最も綺麗にエアコンをクリーニングできるベストな形の、エアコンの養生だと自負しております。この、エアコンの養生最大のポイントっていうのは実は部分の養生なんです。ここ言っちゃうと同業者さんにも、実際この動画同業者さんも見てると思うんですけど、同業者さんにネタバレしちゃうようなところになりますので、そこは、プロの方もし見てるんであればどこが一番ポイントなのかっていうところをちょっと考えてね、見ていただければ嬉しいなというふうに思っております。はい、そんな感じで、エアコンの養生を組み立ててみました。さあ、ということで今からエアコンの高圧洗浄がスタートするわけなんですけれども、すいません、エアコンの高圧洗浄の部分に関しては動画での公開は控えさせていただきたいと思います。っていうのがですね、やっぱりこのエアコンの高圧洗浄実際のクリーニングの部分にこそプロとしてのこだわり、プロとしてのノウハウっていうのがいっぱい散りばめられてるもんなんですよね。やっぱりこの動画同業者さんもきっと見ていただいてると思いますので、さすがにちょっとネタバレはさせたくないっていうのもやっぱりありますんでね、動画での公開っていうのはごめんなさい、控えさせていただきたいと思います。どうしても徳さんの技術気になるなっていう方は実際に、ご依頼をいただいて、皆さんの目で、徳さんの実力確かめていただきたいと思います。はい、ということで、
ハウスケアクリニック徳永の公式ホームページ、そして、お問い合わせの窓口、概要欄の方にリンクを貼っておきますので、よろしければ何かありましたら、いつでも、コンタクトを取っていただきたいなというふうに思います。また最近ですね、ハウスケアクリニック徳永の公式 LINE アットっていうのもスタートしました。はい、こちらの LINE アットの登録のリンクも貼っておりますので、ぜひですね LINE アットにも会員登録をして、情報をキャッチしてほしいなというふうに思います。はい、まだまだ暑い日が続きますけれども、今年まだエアコンクリーニングをやってないんだよねっていう方がもしこの動画を見ていただいてたら、ぜひですね、徳さんのところに問い合わせをいただければなというふうにも思っております。はい、それでは今回もご視聴どうもありがとうございました。もしよろしければ、高評価、そしてチャンネル登録よろしくお願いしたいと思います。それではまた次回のお掃除動画でお会いいたしましょう。お掃除徳さんでした。